ちゃんちょっと大きいからいじめてるみたいになるけど、いじめてるわけじゃないんですよ。ごめんね、これかちゃんの足じゃれてるんです。キリキリキリ。きっと花ちゃんもこちらに行ったら同じように先祖猫ちゃんにやられちゃうと思いますけど、このぐらいは大丈夫。一人っ子だけど寂しくないですよ。ちなみにこんな状態。